池袋のそこの南池袋公園の近くの、あのサンシャインの方の大通りにあるなんか充電できるのかな、あれめっちゃいいな。まだそのざっくり作った感じだけど、あれ絶対いろんなとこにあった方がいいと思ってて、今多分ほとんどそういうその公共の場でそのコンセントがあるところ、そういうのってほとんどない。今その今一番大事なのがやっぱコンセントだから、スマホの充電、スマホのそう空気の次にやっぱスマホの電池が、そうでコンセントが絶対大事。いやちょっともうちょっと無理だわ。そういうのがやっぱ、まあ、いろんなところにあった方が絶対いいから、そういうの別にそのお金そんなかかんないでしょ。お金まあ10万ぐらいあればできる。12万ぐらいある。だって太陽光と蓄電のやつ、まあ簡易的なやつで。でそこみたいにそのなんかいらない廃材もらってきて組み立てればいいんだから、なんなら段ボールでもいい。そうなんなら段ボールでもいい。そう段ボールだったらお金かかんないから。いいよ別に。そうだ、大体の人はあの誰かが使ってないと使わないから、そういう世界だから。それが誰かが使ってたらそういうのがどんどん増えてくる。知らんけど多分絶対増えた方がいいよ。だって毎回ね、毎回充電するために、しかもこれ寝れるからね。しかもここ寝れるよ。私